でこれ俺なんじゃない？わかんない。そうそうそう。あれちょっとごめん。大きさがちょっと変わったな。パコパコ。すげえな。もうや。ちょっとだけでいいんじゃない？うん。なんか日本と一緒に。こっちも。よいしょ。よいしょ。ちょっとあれなのかな。これでちょっと待って、250。ちょっと大きくなってもいいんかね。ちょっと250でいった時にどうなるかを見てみる。でこれが 100？ 100。いや思い出あるわ。食べるかね。いいかも。あ、これでまだいけるっていけるのか。これぐらい？うん。どう？こんな感じする？うん。これでいい？うん、いいよ。行ってみよう。うん。
であとはぽいヤスリとかはぽいぽいぽい。いやいい、もう休みもいらんだろ。ぽいぽい危ないやった方がいいよ。どこをするの？バリがすごいと思う。バリ気をつけます。あ、オッケーオッケーオッケーオッケうん。見て、組み立てるとこ取ってる。簡単に組み立てれるでしパパに教えてもらった。で、一からキットを作った。ょ。うん、そうよ。よっしゃ。火つけよう。すぐよ、全部。また。また。焚き火やりよったら虫もおらんくない。俺ね、うん。煙でおらん。俺こいつにこれ見せなかったよ。ファイヤースターター使ってんの？それ見せなかったよ。どれ？めっちゃ燃えてきたよ。おお、すごい、一気に燃えたよ。手作りの焚き火台使えるね。いいよ、じゃあいっちゃおう。いっちゃおう。うわー、うまいうまそう。うまいうまいうまい。いかいか。ちょっと待って。待って、気がない。いくぜ。いい、取ったら。はい、取ったね。こっち。こっち。落とすなよ。じゃあ。あ、うまそう。餃子みたい。このひび入って。いいね。いいね。すげえね。おいしいね。うまそう。中焼けとるね。まあまあ。熱い。うまいね。うまい。ちゃんと味ある。うん。よし。うまい。よし。